おや、お目覚めのようだね。おめでとう。君は適応試験に合格し、晴れて第二の人生を歩み出すことができたのだよ。そう、まがい者としてね。まあ落ち着きたまえ。君、契約書にサインをしたんだろう。本契約において、こう、我が組織が行う実験および業務において、オツなあ、これが君のことだよ。はいかなる行為も拒否せず、忠実に協力および実行すると。対価として、こうはオツの望む希少価値の高いフィギュア、冊子、グッズなどを提供するものとする。とまあ、よくこんな怪しい文面にサインする気が起きるもんだけど思い出したかい、君はその身を、魂を我々に売ったんだよ。しかし君は運がいいよ。今回の実験での成功は君だけだからね。人一倍欲望まみれ、物に対する執着心が強かったということか。後の連中は全員失敗作だったんでね、早々にお引き取り願ったよ。所詮彼らは駆られる側の存在なのだから落ち着きたまえよ。そうだな、まがい者について説明してあげよう。まがい者とは、人間をはるかに上回る運動神経、怪力を備えた選ばれし者だよ。自らの欲望を原動力として計り知れない力を引き出せる、無限の可能性を秘めた存在さ。ただ一点、少しばかり太陽の光と相性が悪いのだけが難点だがね。いわば人造吸血鬼とでも言うのかな。もちろん血を吸うわけではないけれどね。この部屋にいる者たちも全てまがい者への改造を施された選ばれし者たちだよ。君はアルバイトに来たんだろ。単純な話さ、仕事をしてほしいんだよ、まがい者になった君たちにね。なに、心配はいらない。誰にでもできる簡単なお仕事だよ。秋葉を歩いている人間を襲い、その生命エネルギーを吸収する。何も命を奪うわけじゃない。ただ日々を生きるための活力である生命エネルギーを拝借するだけさ。君は人間たちから奪った生命エネルギーを我々の元へ持ち帰るだけでいい。君の活躍に応じて望むだけの褒美を与えようじゃないか。ふん、君は間抜けそうな顔をしているが、頭の中まで大間抜けらしいな。いいだろう、不良品はこの場で処分する。ご報告が。どうした、想像しいな。侵入者です。何者かがこのアジトに。侵入者だと？見張りは何をしていた？君、動ける？ここから逃げるわ。私についてきて。侵入者を取り押さえろ。
イエス、マイマスター。やってみましょう。どうやら逃げ切れたみたいね。大丈夫？まだ歩けそう？その傷はさっき私をかばった時の。まだ意識はあるみたいだけど、このままじゃいずれやむを得ないわ。多分こうするしかもう方法がない。今から私の血を君に流し込むわ。この方法なら君は助かるかもしれない。だけどこれから先もっと苦しむことになるかもしれない。それでもいいと思うなら私の血を飲んで。もう声も出ないのね。これ以上説明している猶予はないわ。この血は君を過酷な運命に導くかもしれない。だけどそれを変えるのは君の生き方次第。時風雫の名において命ずる。血の共鳴をもってこの者を眷属とせん。適応できたみたいね。傷も塞がってる。よかった。私は時風雫。君の名前は？よろしくね。君も聞いたことがあるでしょう。この町で人間を襲う化け物の噂。私はその化け物、まがい物を狩る席を担っています。普通まがい物にされた者は凶暴化し欲望のままに振る舞う習性を見せるけど、完全に欲望に飲まれてなかったのが幸いしたわ。君にはまだ理性が残っていたみたいね。いえ、そもそも今の君は血の契約でまがい物ではなく、ごめんなさい、何でもないわ。さっき君の傷は塞がったけど、まだ体は本調子じゃないわ。それと君の体は日光に対して極端に弱くなっているの。くれぐれも首より下の皮膚を日光にさらしてはダメ。体が消滅してしまうわ。そうね、日光に弱いという点では共通しているわ。十字架とニンニクは効かないけど、君の体は良くなるまでしばらく時間がかかると思う。今日はここで休みましょう。ここならすぐには見つからないと思うから。
ゆっくり休むといいわ。明日には動けるようになってると思うから。